皆さんこんにちは。そして明けましておめでとうございます。はい、水子川太郎のゴムテです。新年早々ですね、能登半島の方で大きな地震がありまして、ちょっとね気持ち沈みがちなんですけれども、こんな時にねおめでとうございますっていうのもどうなのかなってね、すごくね悩んだんですけれども、年が明けた、新しい年が始まったっていうことは、全ての人にとってね平等におめでたいことだなっていうふうに思いましたので、おめでとうございますと申し上げさせていただきました。はい、でね、ちょっとね年末風邪ひきまして、まだ今日もねすごく鼻が、調子、まだ本調子じゃないかなっていうような感じなんですけれども、とにかくまあ私は本調子ではないにしても元気に過ごさせていただいております。それではね、とてもねありがたいなと思っております。新年のね一番最初の動画なんですけど、どんな風にね始めたらいいものなのかなってすごくね迷っておりまして、今もねまだちょっとね、スパッと割り切れたっていう感じじゃないんですけれども、ね、大きな災害が起こってしまいましたのでね、被災地震源地の近くにお住まいの方にとってはね、お正月早々ですよ、とんでもないことになってね、お家に帰れない方もあるかと思いますしね、とっても不安な夜を過ごされたんじゃないかなというふうに思っております。一晩明けましてね、今日あまりね長いことテレビ見てると私もね気持ち沈んでしまいますので、お昼ご飯食べてる間だけだったんですけれども、ちょっとねテレビの方 NHK の方つけてね見てました。そうしましたらやっぱりね亡くなられた方の数が、明らかになってきたりとか、それから怪我された方であるとか行方不明の方の数がまだはっきりわからないであるとかね、朝一の方ですかね、大きな火事があってたくさんの建物が焼け落ちてしまったっていうような、そういう画像であるとか、津波がねやってくる映像であるとかね、そういうものを、やっぱり流れてきたんですよね。で、あんまりこれを長く見続けていると、やっぱり良くないと思ったので、もうねある程度の情報が分かったところでもテレビは切ったんですけれども、やっぱりね、そういう困難な状況にある方、がいらっしゃる中で福袋買いに行ってね、テンション高めにわーってやるような気分じゃないなって、でね、見てくださってる皆さんにとってはね、そういう風に、福袋開けてハイテンションでやる方が楽しいんだと思うんですけれども、私それちょっと無理かもしれないと思って、ちょっとね静かな感じでこういう風に、1日目の動画撮影始めさせていただきました。ね、今日はね年末からこの31日と1日のね、この2日間で編んだもの、編み上げたものをご紹介しようかなと思っております。はい、まずはねこちら、はい、ネックウォーマー1枚編み上げました。これはね前のところがこう、ここがね輪っかになっていまして、ここに反対側を差し入れることによってこうリボン状にねつけることができる、こういうねネックウォーマー、ミニマフラーですね、こういうもの1枚編み上げました。オリジナルのデザインです。でこれモナのね余っていた糸少しだけありましたんで、これを使っています。でこれは、余り糸なので1箇所つないであるんですね。1箇所2箇所つないだのかな、この辺で1回つないでるんですけど、マフラーをこう差し入れた時にね、ちょうどつなぎ目のところが中に隠れるようになっているので、ほとんどわからないんじゃないかなと思います。もう一箇所っていうのは、この二重になっている部分ですね、そこで1本糸を足して二重になるように編んでいます。新年の最初の動画はねこちら、本当は年末にアップロードしたかったんですけれど、ちょっと編集がねできなかったもんで、こちらのねミニマフラーの編み方動画っていうのを、やっていこうかなというふうに考えております。これはまあ1枚見本として作らせていただきました。新しい方の動画内で説明していく時のミニマフラーはこちらのモナちゃんの赤い色のね
この色を使って、ご紹介していこうというふうに思っております。そしてね、もう去年から途中まで編めていたんですけれど、袖の途中でね終わっていまして、完全にね存在を忘れていたんですけれども、これね両袖とも編み上がりました。これはノロケイトさんのあずみ、この紫と緑と白っぽい色のね、こういう色の毛糸を使って編んでおります。いやー、この毛糸すごいね、面白い毛糸でした。手つむぎの毛糸なんですけれども、わかりますかね。例えばこの紫の中にピッと黄色が入っていたり、水色が入っていたり、それから白いところにポチッと赤い色が入っていたりとね、原毛の状態で染めた時にこう染めムラがあったりするんですけれども、そういう染めムラを生かしながら紡がれた糸でね、とっても面白いんですね。編んでいて、あ、こんなところにこんな色が出てきたよっていうようなね、ほらこの辺とかわかりますかね、緑の近くにこうピンク色がパッと出てきたりとかね、こういう面白い糸なんですね。いや、編んでいてすごくすごく楽しかったです。糸の太さも均一ではなくって、太いところ細いところいろいろあるんですね。で、これがノロケイトさんのすごくいいところだなというふうに感じております。2目ゴム編みでね、トップダウンで編んだセーターです。こちらの方ね、またマネキンさんに着せつけてご覧に入れようと思っております。またね、近いうちに自分でもね着て楽しもうと思っています。それからね、編み込み模様のネックウォーマーなんですけれど、これとこれはね先に編み上げたものなんですけれど、2枚目こちら編み上げました。1枚目編んだ時にね、この編み始めのところがちょっとくるんってこうひっくり返っちゃうんだよっていう話してたんですけれど、2枚目を編む時にね、こっち側ちょっとね、この編み始めのところをきつい目に編んでみたんですね。で、最初のゴム編みのところ、ここは2目ゴム編みじゃなくて1目ゴム編みにしてみました。なるべくこのね、編み始めのこのまっすぐ、メリヤスで編むところ、この辺をきつい目になるように編んでみたところ、くるんとなるのがだいぶマシになったんじゃないかなというふうに思います。どうでしょうか。で、実はね、これもねちょっと編み間違いがあるんですよ、ここ。でもほとんど分かんないかな、じっと見ないと分かんないかなと思うんですけど、この辺ちょっとね編み間違いしてるんですよね。まあこれも手編みと手作りのいいところなのかなと思っています。もらってくれる方ご愛嬌と思ってね、見ていただいたら嬉しいなと思います。はい、それからこちらですね、フラワーロールアルパカなんですけれども、これね外側から糸を使い始めまして、裾の方から編み始めてチュニックを編んでおります。何センチぐらいあるかな、もう今30センチぐらい編めているところなんですけれども、こんな感じに編めてます。画面に全部が入りきらない、こんな感じにね編めております。色の変化わかりますでしょうかね、すっごい可愛くて綺麗でしょう。なんですけど、もう この辺のねローズカラーがめちゃめちゃ綺麗なんですよね。だけど可愛らしすぎるんですよめっちゃ可愛いんですよね。このピンク、どちらかというと紫系よりもピンクの方が割合が多いんじゃないかなっていう風に今感じてるんですけどね、このピンクを私着るのって思って少しね、ちょっとタジタジとなっているところなんですけどね。誰かね、もうちょっと若い方で、ね、こういうピンク色でも可愛いやん、着てあげるよって言ってくれる方があったら差し上げようかなと思っています。はい、でね、これ糸垂れるかなってすごく不安だったんですけれど、まあ、この辺まで、まあ、30センチ過ぎぐらいまで編めてきたんですけれども、あとまだこのぐらい残ってるんですね。ピンクのところが少しと、それから白っぽいところ、ブルーのところ、こんだけ残っていますので、多分チュニックとして編めるんじゃないかなっていうふうに思います。もしね、袖のところが編めないとかいうことになったら、まあ、それはそれでね仕方ないかなと思うので、袖のない状態のねタンクトップ状態のねチュニックにしてもいいかなと思ってますので、
まあ、編めたら見ていただこうかなと思っているのと、あとこういうねちょっと変わった柄にしているんですけれど、こういう柄、あの縄編みが入っていて、その両脇にこうポチポチと穴が開くようなこういう柄なんですけれども、まあ、こういう柄ももしよかったらね、編み図の方あの需要がありましたら教えてほしい、見せてほしいっていう方がありましたら、編み図の方を書いてお見せするかなと思っております。新年は、まあ、このチュニックを編むのと、それからモナちゃんでこちらの糸でね、ネクオーマーミニマフラーかな、ミニマフラーを編むのと、それからもう一つ今編んでいる最中のものがあります。それも ご覧に入れますね。はい、こちらもね、こちらもモナちゃんです。モナちゃんのこの青系とグレー系のねこちらの糸を使って編んでいるんですけれども、かのこ編みにしているんですね。すっごい綺麗でしょ。これね、かず工房さんのデザインされた、かのこ編みのねコートを編んでみようかなと思って、コートというかね、多分私はカーディガンのようにしてきようかなと思ってるんですけれども、ちょっとね長い目のねふわっとこう縁編みも何にもなしのね、こうドレープが綺麗な状態のカーディガンみたいにして切れたら面白いなと思って、この色を使ってね編み始めております。でこれはあのかのこ編みって私これまであんまりしてこなかったんですけれど、無心になって編めるというか、あのいろいろごちゃごちゃものを考えなくてもね、ひたすらあのたかたかと手を動かせるのですごくねいいなと思いましてね、これちょっと二玉ありますので、こちらのねモナちゃんで、二玉使ってね頑張ってね編み上げようと思っております。そちらの方はね風工房さんの編み図載ってますので、そちらのね本もご紹介しようかなと思っています。ね、こちらのねモナちゃんにもおパンチョのようにねこんな風に排水口ネットかぶせています。これねすっごい排水口ネットね優秀です。あの外側バラバラほどけてきたりしませんしね、最後までこのまんま編んでいけるので、糸がね汚れなくて済む、細かいホコリなんかがつかなくて済みますので、これねすごく優秀です。前のハニカムヤーンとかの時にもね、こう1枚だけではハニカムヤーンの場合ねちょっとね大きすぎてあのベロンとめくれてしまったりするので、さらに両側からもう2枚ね、あの1枚2枚っていう風にかぶせるようにして全体を覆うようにしていましたけれども、あの最後までそのままスルスルね内側から使っていけて、大変重宝しましたので、このね排水口ネットはおすすめです。でね、他の方にちょっと聞いたんですけどね、あのこういう排水口ネット、あのうちのサイズが違うわとかでこういうのないわっておっしゃる方は、あのストッキングとかのね、あの使い古しのストッキングなんかをこの玉のサイズに切ってね使っていただいてもいいですし、それからおりんごとかをいいの買われた時にね、あの果物ネットってついてますよね、発泡スチロールみたいな、ああいうネットを取っておかれて、でそれをねあのはめて使っているっておっしゃる方もありました。すごいねいいアイデアだと思います。ああいうネットもねいいものがありますので、果物買う時に買ってそのままゴミとしてポイって捨ててしまうんじゃなくって、こう再利用してねもう一回使ってあげると、命が2回あるみたいなものなのですごくねあの有意義かなと思いますので、そういう使い方もしてみてください。ではね、今年も編み物のこととか編み物以外のこともねいろいろとお話ししていけたら楽しいなと思います。うん、できるだけねあの楽しいことをねおしゃべりして素敵な時間を作っていけたらいいなというふうに思っておりますので、皆様どうか今年も1年間よろしくお願いいたします。でですね、3日間ほど私あのお休みさせていただいておりましたけれども、この3日間の間にもですね、これまでのね動画を見てくださる方もたくさんあったようですし、それからチャンネル登録の方ね、このお休みしている期間の間にもねしてくださっている方がありまして、いやもう本当にね感謝感謝でございます。頑張っていきますので、どうぞ皆さんよろしくお願いいたします。はい、最後になりましたけれども、震災でね被災地にいらっしゃる皆様、ね、あの多分今晩も
不安な時間を過ごされることと思います。お見舞いを申し上げます。それから、残念ながら命を落とされた方、心から哀悼の意をね表させていただこうと思います。お怪我された方もね、どうぞお大事になさってくださいませ。お見舞い申し上げます。はい、では今年も皆さんどうぞよろしくお願いします。この動画が良かったらいいねボタン、チャンネル登録の方ポチッとよろしくお願いします。ではまた明日。